の船を食うな。まあ、お前も食ってやろうか、この麦かばめ。吹き飛べ。なんて噛みにくいやつだ。さてはお前、麦わらの仲間だな。うん、全然違うわよ。何のことだか、あたし、さっぱりわかんない。なんだ、武器庫の鍵か。せっかくすっといたのに。がっかり。変わった武器を持ってるな。小腹が空いた。そいつも食ってやる。今日の大砲のバターソテーはうまかったな。焼きハウス一軒も捨てがたいが。なんてもん食ってやがんだ。雑食この上ねえな。本当にうまい料理食ったことねえだろう。うめえだろう、俺の料理は。おお、いい食いっぷりだ。ほら、もっと食え。飯も悪くはないが、この皿がなんともうまい。出て行きな、この国から。もうドラムは滅んだんだよ。暗黒ババアと化け物、まとめて飲み込んでやる。ドクターの生き方を笑ったお前らを、俺は許さない。まあ、王様の帰りを祝福しろ。国の統制がなんだ。国に心を望んで何が悪い。ドクターの信念は絶対に下ろさせない。ありがとう。この国は救われた。一発の男ぶりやがって。アラバスタの姫？お前あの時の胸くそ悪いガキ。相変わらず、あなたは何も変わってないのね。これでも足りないくらいよ。あなたのやったことはひどすぎる。まあ、誰が何と言おうと関係ねえ。俺は偉いんだ。お前んとこの黒ひげのせいで俺様は大変な目に遭ったんだぞ。へえ、あいつに襲われて国王は真っ先に逃げ出したって聞いてるぜ。あいつめ、こんな腰抜け王の国を襲って何のつもりだ。黒ひげの野郎に伝えておけ。俺様がたまたま留守だったからお前は助かったんだとな。麦わら覚えてろー。